匠の技。防振ゴムをカットします。真ん中寸法。幅 300mm 割る2イコール 150mm。目分量で定規も使用せず、感覚でちょうど真ん中を切断していきます。これは経験がものを言います。あとはスライドブロックの長さ寸法と合わせて切るだけです。カッターを使用する危険作業ですが、職人の寸分たがわぬ動きには AI に負ける気がしません。